なんか古本さん釣られそうだなと思ってたから。うん。慎太郎が藤宮を見ていないのがやっぱおかしいよ。慎太郎は人外はめっちゃ怖い。藤宮を見ていないっていう主張が通らない絶対、うん、はい、確かに。じゃあ俺を釣りたい人は俺に入れていいですけど、俺はスキップ入れときますね。じゃあ、僕スキップ入れてます。ここで高田さん釣らないの怖いでしょ。いや、そんなに殺したいプテさんベストだと思うけどね。いやでもね、タロちゃんの破綻を大事にしたからね。これでちなみに入れたのって誰ですか。僕は入れたよ。入れてないし。あれ人外じゃねえかじゃよ。貨物室でそのまま置けばよかった。まぁ、ちょっと考えを改めなきゃいけなくなっちゃったんで、さっき投票で言ったの出なかったから、うん、じゃあこれ高田さんが白ってことになりますよね。まぁ、つっとくのが悪いと思ったけどね。まぁ、でも出なかったから、うん、これは考察として聞いてほしくて、別に釣り根拠ではなく、はいはい、さっき俺に2票が入った時に誰が入れたんですかっていう時に、古根さんが一発目に入れてないですよって言ったのがめちゃくちゃ人外っぽい。いや、ごめんなさい、僕シェリフ使用します。今古根さん追いかけ回してました。あ慎太郎釣り名誉の死だったからもう一人行きたかったけどね。高田さんに投票したのも素直に古くて、あ、しました。あもう完全に、あ、その通りです。裁判みたいな勢いで。もう回ような展開。寝てないで寝た瞬間、心外だ。他の人もないでないですか。